この麗しいお姫様をさらわせてもらうよ。私たちって言ったらやっぱり夕焼けだよな。君が欲しい。アンブルスターズミュージック。その日最初に感じたのは何かがだからすると舞台の上で錯覚が。その時僕輝きがアイドルはそしてでも自分にしっける。
くのさささも星の光のようにテクノ